先日、4月1日にコムズガーデンが一部復活することを見つけた俺は、京橋駅に向かった。エイプリルフールだから嘘だと疑っていたが入れそうやな。ただコムズガーデンのオープンは4月18日となっていたはずなんだが、この景色懐かしい。見た感じ連絡通路歩行は特に変わらないかな。壁の方も変わってへんし。エイプリルフールネタじゃないんかい。まあこれで乗り換えが楽になるからいいけど、まあ連絡通路は復活したが、コムズガーデンに新規オープンする点や前まであった店はまだらしい。店がオープンするのは18日なんだろう。地上の公園は全部入れるで、前まではなかった休憩スペースもあった。最近の大阪定番草もありますせ。ただ前まであったコムズガーデンのシンボル的なのが消えた。けどこれで乗り換えが前のようにできるので問題なし。そういえば今日エイプリルフールだったよな。もしかしたらまだ生きているかもしれない。それを調べるべく、俺は何回何倍と向かった。